今回の動画では内定に関する面白スレを3つ紹介します。まずは2019年3月に建てられたこちらのスレをご覧ください。わい、なんていで騙され内定式に菓子折り7000円相当を持っていくも大賞賛を受ける。人事めちゃくちゃ喜んでて草。大喝采で草。優しい世界。いいな。バカかお前。悪しきように言われるけど、気持ちの贈り物は人間関係円滑にするのにええわ。新入社員16人の中でもインパクト与えたわ。少なく。働いたことなさそう。全然多い方なんだよな。部活の新人ねんじゃねえんだぞ。別に少なくないと思うが、少ない方がよくね。よかったよ。おっちゃん多い古い会社ならめっちゃ可愛がられそう。同期はドン引き。同期全員的になったぞ。同期を？ジェイか？周りこっち見とるんやろな。なんで知っとるんやろな。人事が書き込んどるんやぞ。絶対 SQ バックラー混ざっとるやん。周りこいつ J やったんか。面接でのやりとりみたいなクソスレって人事が立ててんのか。人事お前だったのかよ。クソ。これは嬉しい。後々役立つかもしれないしよかったな。人事なんて入社時ちょっと世話になった後全くつながりないわ。人事より所属部の人たちに送れよ。これ同期みんなからですって。この時点で所属が決まってるわけないし配属時に配るのは常識やぞ。人事は常識ある新卒取れて喜ぶやろ。まあ嘘だろうけど。内定式に持っていくのはおかしいわ。いろいろ言われているスレ主ですが、騙された本人は意外にも悪くは思ってないようです。みんな菓子折り持ってないから不安になったがよかった。人事のジジイに気に入られてよかった。同期はしらけてそう。同期共通の敵になる勇気。同期からもすげえって言われて嬉しかったんを。かわいい。あいつなんジェイミンやん。内定式に菓子折り持ってくやつ。ってすれ立つな。同期全員ジェイミンとか地獄のような職場やな。お前の影響で同期全員が入社式に菓子折り持ってくの想像したら草。人事部の茶菓子がしばらく困らんな。ワイはワイロかって言われて結局返されたわ。そのままデスクで放置してたら賞味期限入れて捨てた。ま、割と高いもの選んだだけに悲しかった。その会社は辞めた。自分で食べろよ。同じ会社なのに何のワイロだよ。いいな。マジな話一歩リードやな。同期の陽キャにもネタにされて輪に入れたのもでかい。騙されてはいますが、スレ主としては結果的にかなりプラスになっているようです。良くも悪くも印象に残るな。まだ他人だからな。有効な一手だった。普通やろ。これからよろしくお願いしますって。新卒同期は良い顔しないから正解かどうかはわからないけど。同期にも渡してたら間抜け感出て可愛がられそうやったのに。お、こいつ気遣えるやんってなったんやな。こいつごまするのうまいな。せや営業任せたろ。Y技術やで。営業は困るんを。昨日の内定式直前すでに菓子折り民わらわらで草も生えなかった。それを見たんや。あかんと思ってデパート行った。菓子折り民の一人は菓子折り持っていくのが常識不安で持っていくやつおるやろな。本当におったわ。正直あかんかったか。ネタにしても結果良かったわ。どういうやつ持ってった。てかどこで買えばええんや。デパートによくあるお菓子の詰め合わせや。ただ安いのやとあかんと思って高いのにした。一度そういうことやってしまうと常に手土産持っていかないと。こいつ俺には土産ないんだ風みたいになるぞ。面倒くさいな。高いやつ買ったから毎回はきつい。今うまくいってるんやったらそれが正解ちゃうか。まあ受けることは受けそう。このスレでも真に受けてるアホやん。ええやん。別に悪い行為じゃないんだし好かれたいやつは菓子折り持って行っても問題ないやろ。冗談でやってたらどんどんやるやつ増えていって最終的にマナーになってそう。リクナビマイナビこの分解ただきだ。言うて会社なんて長期休暇とか出張でお土産渡すのが普通やし、内定者からお菓子くらいもらってもなんとも思わん。でも第一印象はええはずやで。配属の時も多少は期待できる。嬉しいか嬉しくないかで言うと嬉しいよ。少なくとも可愛がられはしそう。それ続けたら出世間違いなしやん。やるやん出世コースやな。速報人事は新入社員から珍しく菓子折りをもらってウッキウキ。相手をねぎらうって大事やで。勝手に味方増えていきよる。こういう気遣いできるやつが好かれるのは事実だからな。なんじゃい内定式で菓子折って嘘を広めたおかげで救われたやつがおるのは草。なんじゃいマナー講師やるやん。まあこういうところで差し出るのは事実だしな。一歩リードや。信じてよかったやろ。本当によかった。大勝利やん。なかなかできることじゃないよ。風俗嬢や美容師も喜ぶのは本当だからな。今頃人事の人たち、あの新人君見込みあるぞって言いながらお前のお菓子食べてるだろうし正解やろ。でも理にかなってると思ったわ。長期間選考して最後選んでくれて内定出してくれたんやし相応やなって思ったわ。理にはかなってないやろ。向こうが求めるだけの能力あったんやから選ばれるのは必然や。そこに感謝する理由はない。心象的に悪くなることはないし感謝する理由はあるやろ。数千円で信用変えると思えば安いもんや。菓子折り君って呼ばれてちょっと有名になれるな。経理には差し入れしておけって先生が言ってた。別に悪いことではないしええやん。問題は継続できるかどうかや。ワイも菓子折りで人生変わったぜ。ええなワイもやろ。インパクトのある内定式は自分を覚えてもらういい戦法かもしれませんね。次に紹介するスレは2015年10月に建てられたこちらのスレです。内定式出てから内定辞退するやつ、いますか？はい。ちな学校推薦な。可能性あり。はい。まあ予定だが、
案外いて安心した。今東京行きながらなんて言おうか考えてる。内定式で辞退報告するの？まさか本命が受かってからだよ。資格のテキストもらっちゃったけどどうすんだこれ。テキストもらえんだ。辞退したら損害にならないか？資格のテキスト返せば済む話じゃね。返さなくても大丈夫でしょ。ここは C 日程受かったら辞退予定の人がほとんどかな。俺はそうなんだが。B 日程でもまだ発表してないところとかあるぞ。市役所ってそんなにいいかね。刃物持って役所に来るとか物騒な事案も発生してるし。そんな稀な例出されても。わろか。内定を辞退する快感。辞退される方が悪い。せやな。みんな懇親会とかも参加した？参加したよ。マジか、二つで悩んでて一個の方内定式懇親会まで参加しちゃったから。これで踏ん切りつけようと思ってたけど、懇親会まで出てける人もいるのか。俺ももう少し悩もうかな。内定式懇親会も出席して資格も取得するけど、本命受かったら辞退するつもりだよ。懇親会2回も出て、すごいお世話になった。民間蹴ろうとしている俺もいるよ。ちなみにネットで悪名高いの丸証券。意外と優しいらしいから大丈夫やで。いかんのか？資格ってなんや？内定式って心理的プレッシャーで辞退しにくくさせるためだけにあるようなもんだからな。そうなのか？国税なんてほとんど内定も辞退だろ。せやせや、法的には4月1日の2週間前まで OK。自分の今後40年を左右するんだから怖いとか申し訳ないとかの理由で辞退しなかったら一生後悔するよ。せやな。ここで辞退するための魔法のワードをスレミンが教えてくれていました。宗教上の理由という万能ワード。申し訳ないのですが、宗教上の理由により辞退させてください。今日辞退の電話しようと思ってたのに祝日だった。懇親会も2回行ったし内定式出たから本社に謝りに行こうと思ってたが電話でいいのかね。電話で良いと思うよ。中には手紙を送るように言ってくるところもある。内定辞退の理由って本当のこと言った方がいいの？もう就活しません的なことを言っちゃった懇親会内定式も出たんだが。俺もそれ知りたい。ところでいつ辞退する予定？明日以降正式な書類が届くはずだから、それが来てからだな。そうか内定承諾書も書いた感じ？いや書いてない。採用内定書はもらった。じゃあ普通に行けるんじゃ？うん、行けるとは思うんだけどね。いろいろと良くしてもらったから、申し訳ない気持ちはある。あと本当の理由を言わない方がいいのか悩んでる。承諾書も出したけど電話で断ったよ。マジ？こっぴどく怒られんの？そんなアホなことするやついないよ。怒ったところでそいつが残るわけもないし、Twitter とかで拡散されるような世の中じゃ企業イメージが下がるだけだ。俺が辞退した時はあなたの大学からこれから採用しないとか、あなたが選んだ内定先に苦情の電話入れるとか脅されたな。まあ内定式後に辞退したから困るのは当然だろうけどまさか1時間もネチネチ言われるとは思わなかった。俺もそんな感じだった。内定も取ればいいってことでもないな。後で辞退するときに面倒になる。内定先に苦情入れるってただの嫌がらせにしかならなくね。でも意味わからんよな。こっちは今後40年かかってんのに、人事が嘘を見抜けなかった無能ってことをよく理解してもらいたいところだよ。当たる前に反省しろ。C 日程で、前日あるしの内定もらったんだけど、今度東京都のあるしの一時を受けようか悩んでる。そこの市は合格発表は2月くらいだと思うんだけど、その時期にもし受かったとして、今のところ蹴ったらさすがに遅いよね。一応2月に辞退しても法的には問題ないんじゃない？あくまで法的にはってだけでめちゃくちゃ怒られるだろうけど。俺今月に辞退だわ電話が億劫だよ。今から内定辞退行ってくる。県庁特別区国家一般を全部面接落ちの俺を受からせてくれて内定式も出させてもらった上で、C 日程の発表まで内定承諾書の提出を待ってくれた神みたいな企業だった。正直 C 日程なんて面接全落ちの俺が受かるとは思わなかったから入社前の課題も出してて、辞退するのすごく心苦しい。だったら辞退すんなボケ。会社には良い迷惑だわ。開き直るつもりはないけど、C 日程も受けるつもりってことは面接でも言ったから相手も承知済みなんだよな。建前とかじゃなく本当に就活生のことも考えてくれてる企業だったからこそ、辞退することそのものが心苦しい。俺も当時全滅だったこと告白したのに通してくれたところには感謝感激ですわ。未だに骨盤内定抱えてる俺っていたん。市役所が仕事遅すぎて合格発表は出てるけど内定通知もらえるの来年なんだよね。本命市役所は補欠合格だから内定式でまくり。正直わかってるよ補欠順位低いもの。電話で〇〇ですが辞退しますって言ってすぐ切ればいいやん。あとは雑居。意外と抱えてるやついるんだな。安心したよ。行きたいところ通ったら辞退させてもらう。それでいいのさ。俺はクズじゃないから先月末に辞退完了してきたぜ。セーフ。自分が行きたいところに就職するのが一番ですよね。最後に紹介するスレは2018年12月に建てられたこちらのスレです。内定式参加組は、内定辞退したくても無理なく、分野違うし発給やどうしたらええんや。周りに聞いたら辞退はダメとか言うし、すぐ辞める前提で働けば気が楽になるやろ。違う分野のことを身につけられるいい機会やん。そうか新卒カードなくなるのは痛いけど、その気持ちでいればええか。Y 人事屋がそんなに生まないで。中途厳しいやろうな。今から新卒カード利用して入れる会社って大概やろ。
他のところに転職するんか？アウトソーシングでやりたい仕事をする。メンタルやむと積むからそのつもりでな。ポジティブでとりあえず2年ぐらい働いてみるか勉強のつもりで。新卒で、すぐに転職はリスクが高すぎる。2、3年はどうや？辞退すればいい。内定式代表挨拶してしまったし、ユニフォーム試着したし、写真撮られまくったしええのかな。ほんとなら今すぐにでも就活を再開したい。やってみたら案外好きになるかもしれん。ポジティブにいけ。確かにやってみないとわからないけど、ビルメンってどうなんだろう。お、内定運。ああ、辞退してええ？と言って辞退しても今からじゃ良いとこないぞ。頑張れ。せやな、数年働いてみようかな。アウトソーシングだと募集してるとこあるんだけどな。ワイも一時寮に4月から入る新卒やが、会社に何度か行って嫌な予感しかしなくなってきたけどもう覚悟を決めたわ。一緒にまだ就活頑張ろうや。希望の職種の内定もらってるん？ない、落ちまくった。けどアウトソーシング受けてみようかなと思い始めた。なら話に並んでせめて内定もらってから出直せや。落ちまくったワイが悪いけど、就活再開するか目いっとる。再開だけならええやろ。ただ辞退するのは内定もらうまでやめるんやで。なんかやる気出てきた。とりあえず続けてみよう。ちなみに内定先は初任99万で昇給24万まで、深夜手当あるけど、住宅手当とかないんや。小予 3.5 ぐらいやけどな。意外と楽しいこと見つかるから行ってみなよ。本当にダメならいくらでも道はあるよ。大手の子会社やから潰れることないと思うけど、楽しいことあるんかな。深夜手当って、人間夜は寝るものですよ。日勤夜勤交代制や。まあまだ採用続けてるとこもあるし、やり直すなら早くした方がええで。所詮会社は踏み台や。ワイなんて内定承諾してバックネタほどだしずぶとく生きていくべきや。続けてみるけど辞退連絡が苦しんや。苦しんで連絡しないのか。それとも自分が本当にやりたい仕事に就くのか悩みどころですね。その程度で発給とか肩払いたいわ。ワイのとこは深夜まで働いてやっと数百円の残業手当やぞ。うせやろ？アルバイトちゃうの？普通の正社員やで。ちな冬のボーナスは月給の半分や。残業当たり前、休日出勤当たり前やで。退社して帰宅しても呼び出されたりするし、連休中もボンだろうが年末だろうがお構いなしやで。いいからそういうブラック自慢は。自慢ちゃう。一致になんや。ワイのとこはまだマシなんやなと思ってほしいんやで。何の仕事か知らんけどやってみたら楽しいかもしれんやん。あるいは仕事を通して別の何かに興味を持つかもしれん。やる前から後ろ向きになるのはもったいないで。ワイも同じような理由でそのまま受かった会社行ったけど結局1年ともたなかった。新卒カードは大事にな。あ、迷いが生まれる。ビルメンってまったり働けるって人気の職種やん。そうなのか。確かに先輩社員が定時で上がれて時間がいっぱいあるとか言ってたな。ちなわいの同期は1年目に頑張りすぎて自分を責めた結果ガチ鬱になって今休職中や。人って案外簡単に心が壊れるんやで。就活続けても合わないところになる可能性あるよね。まあわいが言いたいのは社会人生活は人生の消化試合ってことや。夢も希望もなく社会に使い捨てられるだけのクソみたいな毎日や。ええか、他の国はどうだか知らんが日本人の人生は学生時代で終わる。これが真実や。ビルメンってマンションの管理人さんみたいなの？ビルメンで分野が違うってどういうことなんや？ワイは機械工学系で内定先は商業施設とか企業の電気設備管理とかや。最低でも次の仕事見つけてから辞める方がええやろ。転職する。中国経済崩壊求人なし。みたいな展開もあるんやで。留年したらええんちゃうの？留年は嫌やし、正規じゃないとこの先辛いと思う。ビルメンって正社員で取るんやな。てっきりアルバイトやと思ってたわ。普通にいくつか正社員求人あるで。昇給24万までってやばない？一般職なんか？そんな感じや。主任、部長クラスになれば30近く上がるらしいけど、管理職は上からの天下りや。煽り抜きで負け組で草。なんやビルメンってう。やっぱりそう思っちゃうか。内定式参加後の事態はなかなか勇気いるし企業側もダメージでかいやろな。下手したら賠償ものだしな。苦しい。まあ高卒ならセーフやろ。19年卒予定のちな25や。ちなみに転職先の目星はついてんのか？内定辞退して無職はいくらなんでも無謀すぎやで。アウトソーシング受けて決まり次第辞退しようと思ってる。25ってなんや？まさか年齢じゃないよな。年齢やすまんな。大卒の就活でこの時期から応募って大丈夫か？普通ないよね。おっさんはいらんのやで。会社は若者が欲しいんだよ。すまん。ビルメンって社会に疲れた体や心の傷んだおっさんが傷を癒しつつ第二の人生するような仕事ちゃうんか。野心があんまりないなら新卒でもええ職場やろな。ワイのトップも行ったしな。でも会社の人らからは勤務時間中に資格の勉強などするよう推奨されたらしい。ええとこやな。ワイも見たとこだったらええな。時間いっぱいあるとか言ってたし。3年後転職って28やんけ。中途でいけるいける。就職浪人して地方公務員になるっていうのはどう？奨学金返さなあかんから浪人無理や。ワイ社会人4年目で転職活動始めて来年4月から転職するけど、マジで新卒カードは大事やぞ。しかも40年働くんやから、少なくとも入る時点で納得いく会社に行った方がええ。てなわけで、就活続けていいとこ見つけたら辞退や。転職どうだったんや？新卒で探す時より厳しい？
ポテンシャルじゃなくてスキルしか見られんから厳しいで。新卒はポテンシャルさえあればええ。やはり実績と能力が求められるか頑張ろう。新卒の時より簡単やで。比較的に楽に大手入れる。混乱するやろ。大手は転職で入る時代やぞ。ま、初めて聞いたぞ。Y 技術系アウトソーシング総合職内定。なお給料。おお、待ってた給料どうなんや。あと選考はどんな感じ。正直まだわからんけど多分派遣される側よりかは全然マシなんだと思う。口コミ見る限りだと総合職は安泰って書いてあったり発給って書いてあったり謎や。選考は計算会だったなんか自分の人生をグラフで表して自分の人生の浮き沈みを話す感じや。多分新卒採用やし能力よりも人間性を見てるんだと思うで。そうなんか実際働かんとわからんよね。Y も内定先の口コミ見ると辞める人多いとか、給料良いとか悪いとか。意見が分かれてて全体的に悪いけど、就活再開しようと思い始めたんや。なるほどやで。ちなみに総合職志望？それとも派遣される方志望なんか？大学で学んだこと活かしたいから派遣される方になるかな。なら多分受ければ締め切ってなければ受かりはすると思うで。ただ入ってから思ってたのと違ったってこともあるから気をつけた方がええで。派遣先によりきりだから残業とかはなんとも言えんな。派遣先がもし合わなくても変えてもらえるらしいしええなと思った。残業どうなんかな。企業によるけど昇給昇与は良いと聞くね。今から始めるとか社会の舐め腐ってテスコ。夏休み前に確定したけど内定式での雰囲気と口コミ見ると、あかん匂いがするんや。内定式やるだけまともな会社やん。頑張ってみろよせめて1年間。お金のかかった会場とレストランいただいてしまったから。ああどうしよう。まあ企業は一応探す。年間休日は？休暇はある？有給消化率ちゃんと見た？内定先だよな。年間110で休暇3日の有給消化率乗ってない口コミだとできるできない分かれてる。年間休日はまあちょい少ないレベルだけど休暇3日は少ないね。消化率を乗せてないってところは怪しい。離職率は？あと、社会保険とかちゃんと管理してる？厚生年金保険、労災保険、雇用保険、健康保険、共済会、退職金はある。離職率乗ってない、辞める人多い口コミあり。大卒の初任給ボーダーで21万とかちゃうの？Y はそれ以下か。110日は結構少ないな。シフト制のに交代だからかな。完全週休2日制やないんやね。そういうとこは実際働いてみると67年金とかあったりするらしいで。だとしたら嫌だな。 Y の中では次の内定先出して自体は23年働いて転職か正直迷ってる。内定式ではいろんな人と話して仲良くなったり楽しみにしてるとか言われてめちゃくちゃ断りづらい状況でどうしたらええか。一応情報集めていろいろ企業探すけどね。黒に近いグレーって感じだな。できるならもっとマシなところ行った方が良いよ。まだ見ぬポテンシャルがあるかもしれないからね。ありがとうやでまだ続けようという気持ちが強くなった。良い方法ないかいろんな人と直接相談してみようかな。Y は不動産会社で入社当日に断りメールだけ送ってそのまま旅に出たけど平気だったわ。できることなら Y もメールで辞退したい。実家まで連絡行きそうやからやらんけど。もうちょい探すわ。見つからんかったらそのまま入社してまた探せばええか。お前ら相談ありがとうやで。ほな、以上です。内定をもらったものの、そこからどうするべきか悩む人は多いみたいですね。最後までご視聴ありがとうございました。